なんでライン返してくれないの？彼氏に無視される、遊ばれる女子の共通点とは？好きな人を虜にする3つの恋愛裏テクニックを知りたい人は他にいませんか？気になる男性社員と連絡先を交換したいと思っても、自分からはなかなか言い出せないものです。できれば、自然な感じで先輩男性から聞いてほしいところ。そこで、今回は10代から30代の乙女守護連女性読者に聞いた、新人 OL が気になる男性社員と連絡先を交換するきっかけを紹介します。1、休憩中などに、二人きりで会話が盛り上がった時、話したりないですねと言えば、相手が連絡先を聞いてくれるかもしれません。2、飲み会などで待ち合わせをするとき、迷いそうなので、一緒に行ってくれませんか？と頼めば、親密度も深まりそうです。3、仕事の帰りが一緒になったとき帰るタイミングを何度か合わせて、駅まで歩けば、こちらから連絡先を聞くチャンスもできそうです。4、二人きりでランチを食べた後、自然にアドレスを交換できるよう、ランチ中に盛り上がりそうな話題を用意しておきましょう。5、感想迎え会の時に、みんなで連絡先を交換するとき、場の雰囲気で交換できたら、すかさず、お礼の連絡を入れておきましょう。6、お互いが携帯を触っていたとき、携帯の話に持っていければ、交換もスムーズです。LINE で可愛いスタンプが来ると嬉しいですよねと言えば、送ってくれるかもしれません。7、外回りなど、2人で外出をするとき、男性が連絡先を聞いてくれない場合は、自分から、仕事のことで相談してもいいですかと言って交換を申し出ても不自然ではないでしょう。